美味しい紅茶が作れるようになりたいです。京都宇治田原の茶農家で15年間緑茶を作っている侍茶人が初めて紅茶を作る話。誰でも美味しく紅茶を作れるポイントを探ります。じゃあ19本濡れ布巾をかぶせて空気を入れずにこう発酵させます。これが研気発酵、後期発酵ですね。香りは研気発酵の方が香りがより強い気がしますね。ちょっと香りの質も違う感じがしますけど、後期発酵は爽やかな感じがします。この後期発酵の方は香りがしないんよね。なんかいい香りがせずに、でこっちの研気化発酵の方がちょっと緑色がね残ってる感じには見えるんですが、こっちの方がまだね爽やかな青い感じの香りが残ってるんですね。研気発酵の方がちょっと香りは強いような気がします。見た感じはね、ちょっと研気発酵の方が焦げてるというかね、乾かす時にもしかしたらほうじ茶っぽくなってるのかもしれないかなっていう香りがしました。色合いはほとんど変わらないですね。若干研気発酵の方が濃いかな。では後期発酵の紅茶ですね。いただきます。でもそんな美味しいって感じはないですね。研気発酵なんかね、味わい的にキーモンの、紅茶の味わいに似てますね。なのでもしかしたらカクテルとかにした時に風味がすごくいい感じに出るのかもしれません。なんかね、ちょっと癖があるんですよね。なんだろうな、この癖は。でも後味はね、悪くはないですね。研気発酵の方が渋みを感じますね。後期発酵はそこまで研気発酵に比べたら渋みは感じません。濃さ的にはよく似てます。で、渋みが若干研気発酵の方が強いですね。もしかしたら本来、この枠組みに入ってほしいっていう発酵時間を超えてるのかもしれません。なんか発酵しすぎてるんかな。舌にね残る感じなんですよね。でもパンチはあるんで、何かと合わせた時に、味わいはすごくバランスが良くなるような気もしますね。例えばカクテルとかの材料にすればお酒に負けない風味を、保ったまま、紅茶の風味を保ったままドリンクとして仕上げられる可能性は高い気がします。個人的には、ストレートで、飲んでほしい紅茶ではないですね。この後期発酵はこれ自体で全然飲めるんですけども、もしかしたらお酒とかに合わせた時にちょっとボケてしまうという感じがしますね。まあでもね、これはこれで後味はすっきりしているので悪くないですね。飲みやすいことは飲みやすいです。一般的なものとしては研気発酵じゃなくて後期発酵の方が好まれる気がしますね。それに比べて研気発酵はちょっと渋み強めですね。やっぱり空気を閉じ込めている分発酵のスピードは速くなるような気がします。なので、後期発酵に合わせるんであれば研気発酵にした場合は半分の時間でいいかもしれませんね。大体なので5時間発酵しているんですが、研気発酵の場合は2時間くらいで、2、3時間で
とりあえず様子を見て仕上げたら結構いいかもしれませんね。まあ時短にはなるような気がしますね。ただ丁寧に味を作っていくっていうんであれば、後期発酵でしっかりと時間を、いろいろ調節した方が、バランスはいいものというか、失敗は少なくなるような気がします。揉んでて思ったのは、最初の水分が出るまでに時間が結構かかったんですね。水分が抜けすぎてるような気もするんですよ。で、抜けすぎるとその発酵もそんなに促進はされないような気がして、ちょっと乾きすぎっていうことで、なので、胃腸時に香りがすごく充満してる時を、10年の開始する時間に合わせるっていうふうにした方がいいような気がしますね。なので、時間というよりかは重量ですね、水分量の減少度合いが何%の時に10年を開始するっていうふうな感じにした方が味わいは追い込めるような気がします。まず摘んだ時のお茶の葉の量を、調べます。でそれから一番香りがする時っていうのをちょっと調べて、その時の水分量を測ります。その水分量の減少を例えば静置した状態で水分量を減らしたようにするのか、もしくは風を当てるなり温風を当てるなりして、そのスピードを速めて、より香りが出やすいような状況を作ってあげるのかっていうのはちょっと研究してもいいかもしれません。日照の時間をですね、まずは短めの8時間、香りがすごい出てた時ですねにやりました。で揉んでる途中にちょっと青臭くなったんですけども、青臭さがなくなるまでしっかり揉み込んで、1時間くらいですね。でその後、発酵させたものですね。発酵時間は 6.5 時間とちょっと長かったので、もう本当はね、2時間程度短くはしたかったんですけども、それがまず一つで、もう一つは逆に胃腸時間が16時間ですね。今までと同じようになったんですけども、それで、揉み込みながら、揉み込みの途中でしっかり空気と攪拌させてですね、空気に触れ合うことによって香りをしっかり出すというふうなことをして、で、発酵はちょっと短めに4時間半くらいですね。とにかく、自分の鼻の感覚でこういうもんかなと思いながら作ったものです。でこれをきっかけにまたですね、どういうふうに、広げていけばより良くなるのかっていうのをちょっと考えていきたいと思います。自分でね、こういうこと違うかな、香りを出すのはとか、そういうふうなことをですね、予測しながら作っていく段階、次の段階ですね、基本的なことを抑える段階の次の段階に来たものです。なのでちょっとね楽しみなんですよね。そんなに変わらないかもしれないんですけども、僕としてはだいぶね、その変化というか、今までとは違うような仕上がりであってほしいとは思ってます。いい感じです。表面がねパリッとして、ずっとかき混ぜ続けたら焦げ臭もなく表面がパリッとなります。そのためにはこの素手で鉄板でも扱えるようになれば、その感覚が分かりやすくなるんで、ちょっとね、素手の入れ方が分かった、で表面今これパリッとなって焦げ臭もなく、いい感じです。大事なのは数値ではないんですよね。大事なのは生葉の状態、葉っぱの状態にしっかり向き合ってるかどうか。その葉っぱの状態に向き合うことでちょっとした変化に気がつくようになり、ちょうどその旬を逃さないように。結局その時その時の葉っぱの状態を次の段階で超えることはできないから、ちょうどいい状態を維持したまま次の段階に行き、最終的に最後まで、完成までたどり着くっていうのがお茶の葉の作り方。それは緑茶であり紅茶であっても一緒なんやね。はい、初めて直接揉んでみます。直接揉んだ方が多分空気に触れてるから、
酸化しやすい、発酵しやすいということで、多分ね、色もちょっと若干濃くなる気がするんですよね。しっかりと香りは8時間、お茶の葉の香りは8時間の方がちょっといい香りしてるような気がします。色合い的にはね、若干こっちの16時間一応させたものの方が赤い気がしますね。では一応8時間の方いただきます。良くなってるね。フレッシュ感があります。でこっちは一応16時間、発酵4時間半と短めのやつですね。これはちょっとおとなしい感じがしますね。イチョウの香りがだいぶ飛んでることが多分影響してきてますね。味的には、香り的にもですね、あまり好きではない、ちょっと個性がなくなってるような感じがしますね。やっぱり、イチョウ香りがすごく立っている時に製茶を始めた方がいいっていうのが分かりますね。フレッシュ感があって、それがまた上品な感じになってます。ただこのフレッシュ感はもうちょっとね、生かすんであれば発酵時間もちょっと調節して気持ち短め、発酵してる途中もね、攪拌とかしつつで色合いの変化も見つつ香りの発揚とかを見つつマックスのところで止めるっていう風にした方がいいと思いますね。香りがいいような状態の時にイチョウを止めるという発酵、10年を始めるっていう風なのは絶対いいと思います。なので、時間で言えば16時間今までやっていた時間は長すぎですね。香りが本当にもっとふわっと出ている時を8時間もしくは10時間くらいに抑えておいた方がいいですね。ただこっちはそのフレッシュ感はあるんですけども味の厚みというか口の中の余韻広がりっていうのは弱いんですね。なのでそこの広がりをパンチを強くするには、どうすればいいかっていうのを考えなきゃいけないですね。香りで言うとおとなしい感じですね。なのでイチョウでしっかりとまずは、香りがすごく立っているところでスタートするっていうその段階をまずは外さないっていうことですね。でその後今後は、発酵の前ですね、揉み込みの時にしっかりと香りを出しつつ揉み込むというやり方ですね。でそれから発酵もとにかく一番いい状態で止めるというのを意識するっていうところですね。そうだな、微妙にあとは発酵する時間1時間くらいの差をつけてみたりとかでその香りが出だしてからその変化っていうのを調べるということと、あとはその香りが一番いい時を見越してから、揉み込みの時に袋で揉み込むか袋じゃなくて揉み込むかっていう方向で味わいが違うやり方っていうのを発見する。でその後に発酵の途中で香りが一番どういうふうに上がっていくかっていうのを研究するということですね。で最終的に発酵止めの方法どこまで、発酵止めをすると次に行くかっていう、そこを抑えると仕上がりがしっかり分かってくるっていうところですね。悪くないですよ。悪くない。ちょっと口の中に残り、渋みがあるのは、多分ね、発酵しすぎで香りが飛んでるっていうのがあると思うんですよ。なので、そこをまずはしっかりと押さえていきたいと思います。方向性としてはいい感じになってきました。面白くなってきたぞ。